ぽぼです。大阪日本橋です。まんだらけグランドカオスから通天閣の方へ少し歩いて、ここを曲がると桃もぐらでプラレス三四郎展が開催されてます。こんなとこにギャラリーあるの。ではちょっと見に行きます。エレベーター開いてる。なぜか動かんな。階段で行くか。プラレス三四郎は1980年代に、原作龍二郎、作画神谷実で、週刊少年チャンピオンで連載された漫画です。読んだことあるのか。漫画はないけど、1983年に放送されたアニメがあるんだが、これがちょっと記憶あるわ。プラモデルがプロレスしてた。今19時前やからマシやけど、この建物深夜来たら怖そう。なんか独特の空気あるよな。着きました。桃もぐらです。こんな感じで展示されてました。ガチャガチャある。ギャラリーのお姉さんに両替してもらったのでやってみるよ。あ、これは真ん中に乗ってるやつやな。誰だ。わからん。漫画読まねば。桃もぐらをイメージした目か。ステッカーもらってきたんやな。そんなわけでプラレス三四郎漫画が気になったので、電子書籍で読んでいきたいと思います。全7巻。ではでは。